どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、 ANA マイル、JAL マイル、現金化って可能なのってことでね、こちら解説やっていきたいと思います。最初にね、結論を言うとですね、こちら ANA マイル、JAL マイルは現金に交換することはできません。現金にはできないですけども、現金に近いような状態でね、利用することができますので、まあ、ちょっとね、興味がある方は最後まで見ていただけたらなと思います。まずね、 ANA マイルなんですけども、こちらの ANA マイルが交換できるポイント交換先なんですけども、読み上げちゃいますね。 ID 東急ポイント、東急メトロポイント、 ANA ビザ、スイカ、 ANA ビザ、ニモカ、楽天ポイント、 T ポイント、7個というふうになっております。で、今言った、ポイントの中で、ID 楽天ポイント、 T ポイント、7個に関しては交換上限と交換率がね、決まっておりまして、この4つは1万マイルを交換したら1万ポイント、まあ10日ですよね。で、2万ポイントでも10日で交換できるんですけども、3万マイルからね、交換率が半分になってしまいますんで、10日でね、交換するっていう観点から言うと、まあ、2万マイルが限界っていう風になるんですよね。で、例外は、提携ポイントのみということで、この上限の2万ポイントっていうのが、東急ポイント、東急メトロポイント、ANA ビザ、スイカ、ANA ビザ、ニモカ、こちらのポイントに関しては、こちら2万ポイント交換しても10日でね、交換することができます。で、この提携ポイントっていうのは、クレジットカードがね、一緒に発行されている、まあ東急ポイントであれば ANA 東急クラブ Q カード、東急メトロポイントであればソラチカカード、ANA ビザスイカはまあそのままですね。 ANA ビザニモカもまあそのままクレジットカードがありますよね。だからこちらを持っている方であれば10日でね、交換することができます。まあ余談なんですけども、ソラチカカード、東急メトロポイントのソラチカカードなんですけども、まあこちらは東急ポイントにね、交換できるんですけども、この東急ポイントっていうのは ANA マイルから東急ポイントに交換すると、まあ、10日で交換できるんですよね。で、そこからまた ANA マイルにも交換することができるんですよね。ちょっと交換レートは 90% になってしまうんですけども、まあ、今現在はね、新型コロナウイルスの影響で ANA マイルの有効期限っていうのは延長されておりますけども、本来ANA マイルっていうのはね、3年間っていう有効期限がありますよね。まあ、こちらをもし延長したいのであれば、ちょっと交換率下がってしまうんですけども、 ANA マイルから東急ポイント、 ANA マイルっていう風にルートを組むと、また3年間ね、ちょっと交換率は下がりますけども、有効期限をね、延長することができるわけなんですよね。で、またこの東急メトロポイントの交換先にはですね、ANA マイルの他に楽天ポイントと7個ポイントに交換することができます。で、こちらは月2万ポイントなんですけども、 ANA マイルから直接交換するよりも、この東急ポイント、東急メトロポイントを経由することによって年間の上限がなくなりますんで、まあ、月ね、2万ポイントっていう制限はあるんですけども、毎月交換していけばね、交換率が下がることがないので、まあ、こちらも一つのルートかなっていう感じになります。まあ、個人的にはですね、この中で交換する先に、まあ、一番おすすめっていう風になると、やはりスイカもしくは7個っていう風な感じになりますかね。まあ、それ以外だとですね、まあ、なかなか2万ポイントまでの制限がね、結構あったりしますんで、個人的には、まあ、スイカ、7個がおすすめっていう感じになりますかね。ですので、まあ、ANA マイルの場合は、まあ、こちらが、まあ、限界っていう感じですかね。まあ、T ポイントとかにね、上限なく交換できるのであれば、まあ T ポイントはですね、JR キューポとかにも交換できますんで、で、JR キューポっていうのはね、すごいね、ハブポイントっていう風になってまして、まあ、いろんなポイントにね、交換できるんですよね、JR キューポっていうのは。っていうのがありますんで、この上限なしにね、T ポイントから JR キューポね、交換できることができれば、まあ、もうちょっと良かったんですけども、残念ながらね、2万ポイントっていう制限がね、まあ、制限はないっていうか、まあ、交換率が下がってしまいますんでね、うん、そこがちょっとっていう感じですよね。次にね、JAL マイルの場合です。JAL マイルの場合は、直接交換の場合、ワオン、Amazon ギフト券、ファミリーマート、プリペイドカード、D ポイント、ポンタポイントっていう風になっております。
で、最初の3つですね、ワオン、アマゾンギフト券、ファミリーマートプリペに関しては上限なくね交換することができて、Dポイントとかね2万マイルまでっていう年間の制約があります。アマゾンギフト券がね上限なく交換できるっていう点では JAL マイルはね結構いいですよね。またね、あのワオンありますよね、イオングループの電子マネーなんですけども、ワオンに関してはあの交換率がすごい高いです。3000マイルを交換すると1500円、こちら半分なんですけども、1万マイル以上交換すると一気にねポイント交換率が上がります。1万マイル交換すると1100円分、4万マイル交換すると5万円分ということで、最大 125% でね交換することができます。ですので、まあ、イオングループの、ね、お店を、メインで利用されている方は、まあ、JAL マイルを、ね、交換するっていう先としては、ワオンは、ね、一番いいんじゃないかなと思います。次にね、JAL には、JAL グローバルウォレットっていうプリペイドカードがあるの皆さん知ってますかね。こちらのプリペイドカードに交換するとですね、今キャンペーン中で1マイルがね 1.2 円で交換することができます。でマスターカードブランドでね200円でまた1マイル貯まるプリペイドカードで、まあ、0.5% 還元なんですけども、まあ、JAL マイルをねこちらに交換すると3000マイルが1500円分、 50%、 5000マイルが5000円分、 100%、 1万マイル交換すると1万2000円分ということで 120% でね交換することができます。でこちらはねプリペイドカードでマスターカードブランドなのでクレジットカードのような感覚でね、まあ、支払いができますんで、まあ、JAL マイルをね、まあ、交換して、まあ、いろんなところで利用したいっていうのであれば JAL グローバルウォレットを発行していただいてこのキャンペーンでね交換するのがね一番最良かなというふうになっております。まあ、このキャンペーンはね5月31日までで、ただ単に、公式サイトからね申し込んでマイルも、公式サイトからただ交換するだけでね、この1万マイルを、1万2000円分で、利用することができますので、まあ、とてもね簡単に利用できますんで、まあ、JAL マイルを、現金化に近い方法に交換するのであれば、まあ、これがねあのワオンにはちょっと負けてしまうんですけども、まあ、こちらもねおすすめっていうふうになっております。いかがだったでしょうか。今回は ANA マイル、JAL マイルを、現金化に近い方法をね、解説させていただきましたけども、まあ、残念ながらね完全な現金にはできないんですよね。ANA マイルの場合も、一番いいのは、まあ、スイカもしくは7個、 JAL の場合はねもうちょっと広がって、でプリペイドカードにねチャージができますので、まあ、こちらの場合はねあの結構ね利用先は広がるかなと思うんですけども、まあ、現金にはね残念ながらできませんので、現金に近い状態でね、まあ、利用するっていう形がね限界になるかなっていう感じですね。今回の動画はね、こんな感じで終わりたいと思います。この動画が役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますのでフォローとチェックしていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。